さんこんにちは、プラセボです。今回はスーパーイエティの全開アタックをご紹介します。今までもスーパーイエティの動画を投稿してきましたが、今回はロイインビなし、ロイヤルチャンピオンを歩かせて一区画カットするのがちょっと苦手という方にもおすすめの編成になります。それがこちらになります。スーパーイエティ、4体入っています。体力と破壊力は高いんですが、壁を壊すのがちょっと苦手なので、その欠点を補うべくルートライダーが2体入っています。このちょいルートライダーも今回の主役です。そして呪文はレイジが3つ入っています。そしてオーバーグロー、ジャンプが1つずつで2枚入ってるインビジブルも後半いい味を出してきます。あとは、援軍はこちらになりますね。援軍にもスーパーイエティが入っています。でペットと装備はこちらになりますね。それではゆうきさんのアタックをご覧ください。まずは装備ご確認ください。ウォーデンヒーラーの区画カットから始まりました。ベッドにはアングリージェリーをつけ、背後にはオーブンをセットして防衛施設を一区画壊していきます。スーパーイエティ、非常にそれやすい性質を持っているので、ばらけず一塊となって全てのユニットが同じ方向に進むように丁寧にカットすることが大切です。さらにウォーデンの反対側、スーパーイエティを1体当てて壁外の施設を壊して、ウォーデンの区画カットとスーパーイエティのカットの間の場所から本体が入るように場を整えていきます。そしてウォーデンには適宜レイジー、そしてインビジブルの呪文を当てながら区画カットを進めていきます。オーブンも非常に効いてますよね。十字側の施設も次々と壊していっています。さあ、そしてクイーンが登場。さらにアイスゴーレムを盾にして、でこれもスーパーイエティ1体添えて、外側の7時側の施設もカットしてきれいに狭い道から本体のスーパーイエティ、そしてキングクイーンが進んでいきます。ここでトームジャンプを打って中央区画に進んでいきます。そしてロイヤルチャンピオンとルートライダー2体が遅れてスタートしていきます。こうすることで内側をスーパーイエティとキングクイーン、外側がロイヤルチャンピオンとルートライダーで2層を形成して、ぐるっと配置を攻略することができています。中央の高火力防衛施設を壊し、さらにオーバーグローが消えて現れた施設にスーパーイエティが向かいます。ロイヤルチャンピオン、そして遅れてルートライダーも後から進んでいきます。この施設の後半の回収にロイヤルチャンピオンとルートライダーが活躍してくれます。ナイス全開です。2つ目のアタックもご覧ください。装備はこちらになります。まずはウォーデンがスタート。後ろにオーブンを添えつつ区画を壊していきます。そしてスーパーイエティ1体で6時5時側の壁外の施設を壊し、その間タウンホール前スーパーウォールブレーカーで壁を開けました。両側をきれいにカットしてクイーンがスタート。その後ろからスーパーイエティ、さらにアイスゴーレムを追加し、キングも遅れて進んでいきます。
太っちょボックス配置、私かなり苦手なんですけれど、ね、この中央高火力エリアですが、ここでトームを使っていきます。でさらにもう一つのレイジタワーの、一時側の方にはオーバーグロー使って隠しつつ、スーパーイエティはジャンプを使って9時方向に進んでいきます。で6時側からはね、ロイヤルチャンピオンとルートライダーがね出てきました。スーパーイエティと今回はね合流して進んでいきます。これも強いですね。モノリスはフリーズで固めつつ、残ってるインビジブルをヒーローに当てながら残りの施設を回収していきます。インビジブルね、後半に使えると強いですね。特にロイヤルチャンピオンに使えると最後まで残って施設を回収してくれるので、全開取りやすいですね。こちらもお見事でした。3つ目のアタックご覧ください。ロイウォークは確実に区画カットができる良い手法ですが、今後の改定で弱くなる可能性も秘めています。ロイウォークがインビジブルとリターンで6から7枠呪文を使うのに対し、ウォーデンヒーラーならゲージとインビジブルで多くて5枠で、呪文を全く使わなくて良い場合もあります。余った分を主力ユニットに使ったり、そして後半のロイヤルチャンピオンに使用することも可能になったり、さらにウォーデンのトームも有効活用することができます。マスターしておいて損はない手法と思います。これもウォーデンにレイジを2つ使って9時区画、さらに相手のロイヤルチャンピオンを処理してスーパーイエティがスタートしていきます。ここでレイジをかけつつタウンホールにスーパーイエティが進み、トームをしっかりかけて龍炎砲に向かわせていくことができます。ルートライダーとロイヤルチャンピオンもね5時側から遅れて出てきました。外側の施設はロイヤルチャンピオンで壊して、内側の施設はスーパーイエティで、さらにオーバーグローで10時11時側の防衛施設を隠して狭い道をスーパーイエティ進ませていき、インビジブルでヒーローを守りつつ最後の12時区画に進んでいきます。遅れてルートライダーを出すので最後まで残ってることが多くって、でその施設回収の時にその壁をルートライダーが壊してくれてるので、スーパーイエティやヒーローが向かいやすくなっています。ぜひこのウォーデンヒーラー型のスーパーイエティお試しください。それではまたお会いしましょう。さようなら。